いつも両親のことを聞いてると話をそらそうとしてる。何かを隠しているのだろうか。おばあちゃん、ただいま。遅くてごめんね。急に雨が降り出したけど、お客様は大方から嬉しい。おばあちゃん、配達行ってくるね。すみません、ご注文をお届けに参りました。ふざけんな。悪いそうだって。あ、ハンカ来るのが知らなかった。